せていただいてありがとうございました。ありがとうございました。仕上がってきてどうでしたかね。仕上がってきていただいた瞬間に、はい、いつも触ってた皮の硬さとは違う柔らかさがあって、本当になんか現れたんだっていう感じがすごかったです。本当ですか。ありがとうございます。実際にバイク乗ってみてどんな感じでしたか。そうですね、なんかバイクのポジションもやっぱり伏せやすくなったりとか、